あれを犬だと思い込もうとしてるユニコーンがさ、ちょっとキモくてさ。だから犬エアプ扱いしたんよ。彼氏がいようがいまいがどっちでもいいんだけど、ガチ恋性扱いされんのはマジでやめてくれメンスって感じ。ほんとそれだけ。俺はな、推してた女性部位に彼氏がいたことが発覚して発狂してるリスナーを見るのが大好き侍なんだよ。だからそのくしゃみは犬じゃない。彼氏のくしゃみってことにしといてくれ。うん、それで頼むわ。